校2年。音がっぽくなってきた。手から急に入ってきたね。真ん中でも急にバーって入ってきてる。うん、お父さんみたいにね。あ、もう入ってきてる。わ、これね、早ごとした今。じゃないっちゃあまり。手はやめて。今ライブがもさ気配出てくるの。乗ってないとこが乗っている。
ささしちょっとしか来てないじゃん。じゃあこんなぐちゅぐちゅしてみましょう。飛ばせる飛ばせる飛ばせる。その調子。One, two.
逃がした。いったじゃん。死ねないよ。今逃がした。